マシメグチャンネル。ニハオ、ニハオ。台湾から帰ってきました。帰ってきました。とあるお仕事で行ってたんですけども、はい、合間を見つけて行ってきました、はい。ドラッグストア。そこでゲットしてきたものが、ワトソンズ。読み方合ってる？わかんない。そうでした。じゃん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 。じゃーん、パックとアイシャドウとリップを買ってきました。じゃまずはアイシャドウ。アイシャドウ、これよかった。見た目可愛くないですか？ヘメ、 HEME ね。これなんて読むのかごめんなさい、わかんないんですけど、ドラッグストア行って驚いたのがほとんど日本製品なの。そう、ケイト、インテグレート、セザンヌ、あともういっぱいいろいろ流行った日本製があって、韓国コスメがちょっとあって、台湾コスメがほんのへーって、本当にびっくりしちゃった。少なかったんですけど、可愛かったね。ここ可愛かった、うん、色がピンク系、ブラウン系使ってみました。発色すごいよくって、うん、落ちないし、日本にはちょっとない感じの色味なので、うんうん、いつもと違ったメイクが楽しめる。こっちはやっぱりブラウン系日本にも多いんですけど、これも結構すごい色しっかり出て、うん、これ4色あって、あのグラデーションで使うといいよみたいな書いてあったんですけど、もう超綺麗にグラデーションになった。綺麗。今まだね、あのこれ化粧してから2時間ぐらいしか経てないんだけど、うん、全然落ちてない。行った際はぜひヘメもチェックしてみてください。1個もう1個嬉しいとこ言って、うん、チップ2つ入ってるんだ。あ、そうだね。でもう1つ買ってきたのがこのリップです。グロスつけてみるとさ、うん、かなり濃いわけですよ。これじゃん。濃いね。濃いよね。濃いね。濃いよ。めっちゃ濃いでしょ。めちゃめちゃ濃いね。ちょっと動画通すと分かりにくいかもしれないけど、だいぶオフしないと、うん、ちょっとね、普段使いはできないかなっていう感じはね。なんか、うん、でも向こうちょっとマットが流行ってるみたいで、現地の女の子に合わせるマットってね、聞かれたりとかしたんで、多分これが流行りなんだろうね。そうそう。で、日焼け肌とかには似合うと思います。この以上ヘメでした。ヘメでした。この箱がパックです。パックです。ナルコでいいのかな。ね、もう読み方がね、分かんないんだよね。10枚。しかもこれ1箱買うと1個ついてくるっていうキャンペーン中で、じゃあですね、まずこっちから開けてみましょう。で、使った感じは両方良かったです、うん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 、すっごいしっとりしました。で、なんかね、これ開けるとさ、うん、このね、ナイロンっていうのかな、こういうビニールみたいな、そう、ビニールみたいなのついてて、うん、あ、いい香り、うん、多分浸透率を上げてくれるんだと思います。香りもこれローズ、超すごくいい香りがする。かといって、うん、私そんなに肌強くないんですけど、荒れるわけでもなく、へー、いいね、しっとりしました。続いてがこちら、さっきの塗り込みます。これも開けちゃいます？手がしっとりする。聞いたかな。開けるよ。はいはい、どうぞ。これなんかびっくりするんですよ。てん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 、黒い、真っ黒。これティートリーがすっごいしっとり。これ何？そうなの。これすごい良かった。いやー、すごい、こんなにたっぷり。うわー、真っ黒ー、パンダみたい。そうね。ほら、しっとりしっとりしてる、しっとりしてるよ。やば。お想像の通り、はい、つけるとこんな感じ。あのね、びっくりされた旦那に。そうだよね。パックといえば白いと思ってるからさ、うん、黒いって。今ね、日本でもいろんな柄売ってるけどさ、歌舞伎とかさあるね。衝撃だね、真っ黒ってあんまないよね。でもお茶ってすごい保湿成分が高くてね、うん、今日本でも注目されて、うんうん、エステとかでも使われたりとかしてるから、うんうん、あー、いっぱい塗っとこ。私はこっちの方が好きでした。まだ、ね、10枚あるから継続的にちょっと使ってみてね、うん、そうですね。楽しかった、ドラッグストア行くの。楽しいね。楽しい。やっぱり海外に行ったらぜひドラッグストアに行ってほしい。現地コスメ買ってほしいね。うん、胸熱じゃない、うん、ぜひ試してみてください。はい、ぜひ海外旅行に行ったらドラッグストア GO。 はい、もしちょっとでも参考になった、はい、楽しかったなどありましたらグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録もお願いします。再戦、再戦。マシメグチャンネル。